午後正午の日本ゲーム情報。さあ今日もロボットゲームやっていこうと思います。前回紹介させていただいた通り、午後正午こんな感じのロボットでプレイしてます。メンダー3体にスコーピオン、あとこれなんて言うんですかね、ディメンターって言うんですかね、ディメター、これでやってます。中心のメンダーは攻撃特化型、左側のメンダーは遠距離狙撃型、右側のメンダーは超速型ですね。足が速いメンダーで、すぐに味方の体力回復に走ってたどり着けるようにスピード重視。3タイプのメンダーを使い分けているって感じです。で、このタイタンってあるじゃないですか。この中心のね、これ。このでっかいロボット。これも回復系にしてます。今メインで使ってるのが、このシリウスっていうタイタンですね。これを使ってます。他に持ってるタイタンがこのノーデンスっていうんですかね。このタイタンの搭乗員育ててる最中なんですけど、これもね、回復系なんで、回復系特化型っていうね、スペック見ていくと、まず搭乗員は、このヤン・リーって人ですかね、タイタン専用の搭乗員。スピード結構重視してますね。あと、このシリウス、メインアビリティとして、音響兵器をね、ポンってタレットを投げるんですけど、その攻撃力が上がるようなセッティングにしてます。なので、スピードとメインアビリティ重視。そんなセッティングでやってるっていう感じです。モジュールはね、最近は汎用モジュールにスピード2個くっつけて、あとはリペアアンプ、攻撃用としては攻撃リアクター、これをつけてます。武器は800メートルの遠距離狙撃タイプ。結構ね、威力強いんですよね。なので、今日はね、早速この回復シリーズ、回復ロボットたちとタイタン使ってね、やっていこうと思います。では、行ってみましょう。じゃあ早速行きましょう。ビーコンラッシュ。ブースターはね、防御ブースターついてます。まずは最初は遠距離特化型メンダーで行こうと思います。結構距離あるんでね。この武器、いつの間にか1100メートルまで有効射程上がってました。前まで800メートルだったんですけどね。1100っていいですよね。結構距離届く。遠距離特化型なんでスピードはそんな上げてないんですよね。敵もなかなか近寄ってこない感じかな。ここはね、狙撃ポイント、いい狙撃ポイントなんですよ。両方に石があってね、障害物があるんで敵の攻撃を避けやすいっていう。いい感じ、いい感じ、いい感じだけどオーバーヒートしてる。レーザーがこっち平和だな。向こうめちゃくちゃ戦ってる。いけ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 。あー、取られた取られた。結構こっち全然敵来ないな。と踏み込んでみる。いけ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 。全部取られていく。一体来ました、一体。ちょっと味方突っ込みすぎじゃないか。あの重武装で突っ込んでいくと回復も間に合わない、回復も間に合わない。厳しい。援護したいけど。3体も敵来た。あ、味方やられた。ちょっと厳しい、3体は厳しいぞ。あ、上空であの敵は止まっていて、あ、溝に落ちていった。なかなか遠距離戦ですね。あ、これはやばい。タイタン強い、強すぎる。めちゃくちゃ強いな。次、近距離攻撃特化型のメンダーでいきましょうか。
激しいな、こっち。ちょっと突っ込みたいけどな。この敵倒したい。オッケー。やばい、こっちにもタイタン来た。タイタンはね、普通のロボットに比べると攻撃力も防御力も耐久値っていうんですかね、高いんで。やばいやばい、後ろからタイタンが来てる。強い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 。じゃあシリウス行きましょうか。これ足速くないですか。スピード最優先で、その次にね攻撃を上げてるんで。お、いい感じいい感じ。強い強い強い。敵めっちゃ攻めてきてる。タイタン2キルもらって、もう一つ、もう一体やりたい。タレット投げて、お、味方がやった。集中砲火ですね。このまま逆転したいな。味方もみんなタイタン。押そう押そう押そう、このまま押そう。またタイタン来た。あー、防御耐久値がないんでね、突っ込むと厳しいな。トリプルキル。左からも来てるけど、右行くか。アシスト。タレットあっちに投げておいて。タイミング抜群だな。すごい転がってくよタイタン。突っ込みすぎるとね危ないんで。あ、こんなところにボールくんが。ボール硬いんですよ。味方のねニュートン、重力をコントロールするロボットで浮いてますね。浮いてるけど硬い。タレットと挟み撃ちで。さあ、あ、残り2体。いい感じだいい感じだ。硬いシールド。オッケーオッケー。動き速くない？めっちゃ。あ、勝利かな。やりましたやりました。シリウス強い。スピード重視いいですね。ということで今回も支援系ロボットをメインに使ってねやっていきました。戦場で人気のロボットタイタンはね、ニュートンが一番今人気なのかな。あとルークばっかり見かけて、シリウスあんまりいないんですけど、やっぱり支援系のロボットを使っていくにはこのシリウスを使うしかないかなと思ってるんで、専用の搭乗員とか出たら熱いんですけどね、また出たらね入手したいと思ってます。この動画面白いと思ったらぜひグッドボタン、コメントよろしくお願いします。また午後正午、宇宙一わかる宇宙の話という宇宙の本を発売させていただきます。全国のね、多くの書店に置いてあると思うので、一度手に取って見ていただけると嬉しいです。またインスタグラム X でも情報発信しているので、そちらも良ければフォローよろしくお願いします。日本ゲーム情報午後正午、ありがとうございます。